はい、ではですね、意味調べの仕方についてね、お話をしますけども、よろしいでしょうか。はい。じゃあまず一般的な意味調べっていうと、こういうイメージですよね。上に分からない言葉がこうあって、で下にこう、人文で調べて書いていく。で、これは本当に見慣れた意味調べの仕方だと思うんですが、私はこれはもう100があって1位なしだと。もう悪しかないと思ってますから、っていうふうに言うんですけど、言い過ぎかな。やった感は出ますよね。あと先生もやらせたっていう感じになるので、だけどこんな意味ないと。で、結論から言えばこうですよね。余白にこうやって、意味がびっちり書かれると。でこうすれば少なくとも書かれた言葉は死んだ言葉とか言い方しますが、でもこれはやっぱり生きてる言葉ですよ。で、生きた言葉の中でわからないのに印をつけて、その生きた言葉の近くにはその意味の解釈を書く、意味を書いていく。そうすると文脈を通してその言葉の意味を把握するということになるので、そうすると、これはもうただのリストですから、死んだ言葉を羅列してるだけで、何も自分の頭に入ってこないんですけど、こちらであれば文脈の中で意味が自分の中に定着していくんです。これを、1冊2冊とみっちりやっていったら語彙が増える気になるでしょうし、実際増えますよね。